ゴリラは動物界で一番握力があり、500キロ以上あると言われている。知能が非常に高く、IQ は平均で70から90ほどあると言われている。9割以上のゴリラは、血液型が B 型。実は野生のゴリラはバナナを食べず、植物しか食べない。胸を叩くドラミングは、2キロ先まで音を響かせることができる。ドラミングは威嚇ではなく、喧嘩をやめましょうという、平和解決の意図で発信していることが多い。